日産の新体制がいきなり赤字からスタートだ。社長に就任したイヴァン・エスピノサが明かしたのは、2025年4月から6月期の営業損益が2000億円の赤字という衝撃の見通し。前年度はわずかでも黒字だった日産が一気に奈落へ。理由は明白。意思決定の遅さ、コスト削減の先送り、そして過去の拡大戦略のツケ。これを受けエスピノサが打ち出したのは血を吐くような再建策。国内外7工場を閉鎖、2万人を削減、役員数も8割カットして50以上のポストを廃止。カルロス・ゴーン時代のリバイバルプランに匹敵する構造改革で2026年までに750億円超のコスト削減を。ただ株主の反応は冷ややか。説明が薄い。信じられないと不満が続出。信頼を取り戻せるかどうか、日産の命運は新社長の手腕にかかっている。